本日の動画ではスイスボーグの講座解説方法について、初心者の方向けに分かりやすいように実際の画面をお見せしながら解説していきたいと思います。なおスイスボーグでは KYC レベルを3つ用意しており、それぞれのアカウントレベルで異なる入出金制限額を設けています。今回紹介する講座解説では KYC レベル1からレベル2までの登録方法について解説していきたいと思っていますので、ぜひ最後までご視聴ください。なお、アプリを登録する際はスイスボーグの公式サイトより行っていただくことをお勧めしています。では早速講座解説を行っていきたいと思います。まずはじめにスイスボーグアプリをダウンロードします。ダウンロードしたらアプリを開き、今すぐ始めるをタップします。するとセキュリティのために必要な携帯番号を問われるので、日本の国コード81を選択し、ご自身の携帯番号を入力していきます。入力できたら次へをタップします。続いて登録した電話番号にSNS で6桁のコードが送信されるので、アプリに入力していきます。次にアカウントのセキュリティを上げるために4桁または6桁のパスコードを設定していきます。このパスコードは今後のログイン時に必要になりますので、忘れないようにしてください。次の画面では利用規約とプライバシーポリシーを確認し、次へをタップします。次に本人確認の登録を行っていきます。はじめに身分証明書に記載されているフルネーム、誕生日、国籍を入力し、次へをタップします。次にメールアドレスを入力し、次へをタップして確認メールを送信します。確認メールを受信したらメールを開き、バリファイボタンをタップし、スイスボーグアプリに戻ります。次に居住地を入力していきます。入力が完了したら次へをタップします。最後に投資に関する質問に回答し、提出ボタンをタップします。これで本人確認の登録は完了しました。現時点ではアプリの機能やサービスを確認いただくことはできますが、まだご本人様確認書類の提出を行っていないので、お取引を行うことはできないようになっています。ではここからはオンボーディング、本人確認書類の提出を行っていきたいと思います。はじめに右下にあるプロフィールボタンからアカウントレベルをタップします。また KYC レベル1をクリアすることで、合計入出金額がそれぞれ5000ユーロまで可能となります。このままレベル1の KYC に進む場合は、今すぐ確認をタップします。次に提出する身分証明書に基づく氏名と生年月日を入力し、次へをタップします。続いて該当する身分証明書を用意し、今すぐ始めるをタップします。次にプライバシー通知に同意し、提出する身分証明書を選択します。次にカメラのアクセスを有効にし、身分証明書を読み込みます。鮮明に写っているかを確認していただき、問題がなければ写真を提出するというボタンをタップします。次にご自身の顔をスマートフォンで撮影していきます。セルフィーで写真を撮る際に頭を左右に動かすなど、画面の指示通りに撮影を行っていきます。
撮影後はこのような画面になり、承認待ちの状態になります。 KYC レベル1に認証されたら、このような画面に切り替わり、アカウントで入出金を行ったり取引を行うことができるようになります。続いて KYC レベル2の手続きを行っていきたいと思います。今すぐ確認をタップし、レベル2に必要な提出書類を用意します。レベル2では登録した住所に基づく居住地確認書類の提出が必要になります。該当する書類には、公共料金の請求書、例えばガス代や電気代、水道代やインターネット代などが含まれます。こちらは個人名義のもので、発行日から90日以内であること、請求書には発行日と名前が明記されている必要があります。それ以外には、運転免許証やマイナンバーカードもご利用いただけます。また運転免許証やマイナンバーカードの場合は、両面アップロードしていただく必要があります。アップロードできたら提出をタップします。認証されるまで保留中の画面に切り替わります。認証されたらこのような画面になり、レベル2では合計入金額が5万ユーロ、合計出金額が100万ユーロまでご利用いただくことができます。ここまでがスイスポークの口座開設方法 KYC レベル1から2までの説明になります。もしご不明な点などございましたら、公式テレグラムまたは弊社のサポートチームまでお問い合わせください。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。